皆さんこんにちは、カーライフエッセイストの吉田由美です。吉田由美チャンネルの時間です。ワイワイということで、今回ご紹介するのはこちらの車です。フォルクスワーゲンのマイナーチェンジした T ロックです。ということで、今回もまたまた頼もしい助っ人をお願いします。山崎さんです。はい、フォルクスワーゲンの山崎です。よろしくお願いします。お願いします。もうすいません、レギュラーメンバーでいいえ、大丈夫です。はい、はい、ということで、もう早くもでいいですよね。これもうマイナーチェンジってことなんですけれども、はい、どんなところが今回変わったか教えていただけますか。はい、まず、見た目あんまり大きく変わってないように見えるかもしれないんですが、はい、結構、うん、あのバンパーのデザインが、変わってます。で、はい、あのこのお車は、スタイルっていう、うん、そのまあ中間のグレードをなんですけれども、はい、あの前のモデルのスタイルってここの今シルバーになっているところがブラック で、うん、であの一番下だけがシルバーだったんですね。ちょっとアンダーガード風に見えるようなデザインだったんですが、はい、今回あの上までシルバーになって、ある種その、うん、アンダーガードが前まで大きいアンダーガードがついているかのように一瞬パッと見える、なんかこうシルバーとそれからブラックとそれからボディ色がこう、うんうん、うまい具合にですね、なんかこうあの真ん中がこう盛り上がって、でこちらはこう真ん中がこう下がっていて、ここが細くなってるじゃないですか。これがあの SUV の、鼻がなんて言うんでしょう、岩とかにぶつからないように鼻がえぐれてる車にのように視覚的に見える感じになっていて、なるほど、はい、あの実際はすごく、はい、オンロードっぽいあの空気抵抗にも、うん、優れたデザインをしているけど、オフロード風に見えるデザインっていうようなちょっといいバランスを、はい、狙いました。あとは、はい、あの最近のフォルクスワーゲンみんなそうなんですけど、ここからつながっている LED が真ん中のですね、はい、グリルをここを横断して、うん、エンブレムを挟んであの LED ライトが横幅いっぱいつながる、これはあの、ヘッドライトをオンにしている時、夜走ってきた時に、あ、後ろからフォルクスワーゲンが来たぞってもう分かるようなそういうデザインになってます。ねえ、いや、これこのボディカラーも新色じゃないですか。そうですそうです。これはですね、ペトロリアムブルーメタリックって、よく覚えましたね。はい、いや、噛みそうな名前なんですけど、はい、あの光の加減でブルーにもグリーンにも、はい、あとちょっとグレーっぽく見える時もあって、見える、見える、見える、はい、でしかもここがちょっとなんだろう、あのあまりギラッとしてる感じの色じゃないので、はいはい、すごくコントラストがこう一体感に見える、ね、いいですねこれね。このマットなシルバーと、うんうんうん、この、 あの落ち着いたメタリックでちょっとシックな感じが出てるかなって思います。はい、じゃあちょっとこれ追いかけていきたいと思いますけどね。この色でもすごい素敵っていうか今時な感じの色ですね。はい、こういった色やっぱりあの、うん、なんて言うんでしょう、流行りっていうか、あの今っぽい本当にね、あのこのくすんだ感じの、やっぱりちょっと前の、あの一つ前のそのマイナーチェンジ前の T ロックの時は、うん、もう少しこうパッキリしたブルー、レッドみたいなところがこう流行りだったんですけど、今は少しこういうその中間の色が流行ってるのかなって思いますね、うんうん、確かにこう今時時代を感じますよね、色だけでも、はい、あ、光が出てきたら今度このグリーンが結構強くなってきた、はい、ね、素敵です。でここと、あとはどんなところが、はい、そうですね、あのリアの方もその並べてみないとちょっと分かりにくいけど、うん、デザインが少し変わっているんですが、正直今回は、はい、このリアのデザインは、まあそうですね、ここのところもあのフロントと同じようにシルバーが、うん、あの少しせり上がってきていて、はい、でやっぱりこのバンパーのデザインが、基本的にはフロントとリアがやっぱり強調したデザインになっているってところが特徴ですかね、うん、はい、ちょっとなんか今こう見ると影になっちゃってるので分かりにくいかなと思うんですけど、でも逆にそうだからこそこの色の正面からさっき見た色と後ろから見た色全然違いますよね。そうですね、影になると多分今、うんうん、この映像の中だと少しグレーっぽく見えてるのかもしれませんけど、見えると思います。はい、やっぱり光のそのメタリックが結局塗料の中に入っているそのアルミニウムみたいなものに反射して、乱反射していろんなその光の表情が出てくる塗料なので、それがこの中間色だと光の加減ですごく色が変わって、あのいろいろな表情を楽しめるのかなって思いますね。あとあれですかね、このロゴもちょっとフォント変わりました、はい、実はそうです、実はそうです、よくわかりましたねでも言ってなかったなと思ったんですけど、今見たらちょっとあれこんなだったかなって、これは、うん、
日本向けの T-ROCKを導入したタイミングで一回あのまず VW ロゴが、うん、あの細くなったその新ロゴに変わったタイミングがあって、で、あのこの社名のロゴは、うん、そこからあのちょっとワンテンポ遅れて、うん、新ロゴになって少し細く少しだけその、うんうん、縦横比が、うん、あの横長気味に変わりましたね、うん、確かに横長ね、確かにそうかも、細かいところよく、うん、あの気づいていただけて、私細かいとかしか分かんない、はい、あとはやっぱり今回一番の特徴は正直言うと、はい、インテリアですね。インテリア、はい、はい、この、 特にやっぱり一番分かりやすいのが、このダッシュボードですね、うんうん、あのソフトパッド で、あのこのステッチ加工が入っていることで、まあ、革張り的なデザインになって、あの、まあ、質感の向上といいますか、うんうん、はい、そうですよね。で、あのインフォテインメントも、うん、画面が今までよりちょっと上に上がって、あ、まあ、そうですか、はい、あのちょっとそのタブレット風なデザイン、うん、あのこれも割とモダンなインテリアだと思いますけれども、なるほど、初ついですね今日やっぱり、はい、はい、そしてフロントシートです、はい、眩しいですね、はい、ちょっと下げましょうか下げました、はい、うん、今まではこのインフォテインメントがもうちょっと下この辺りにあって、あ、はい、でエアコンの吹き出し口がこう縦長が左右にあった形だったんですよ、うん、この分ぐらいちょっと上がった感じですかね。そうです、そうです、そうです、わかります。で、あの吹き出し口を下に持ってきて、うんうん、あのディスプレイを一番上に持ってくる形で、まあ、あのディスプレイの視認性も上げて、それからこのデジタルメーターとその真横に来るような形で、うん、まあ、視線移動はあんまりあの上下しないようにと、ういう形になってます。あとはエアコンのこのコントロールも、うん、これはあのアナログの方が好きって方も多いですし、デジタルでもっていう方もいらっしゃるんですが、これはあのデジタルにすることですごいフラットサーフェスのデザインになって、ね、まあ、全体的にすごくこうモダンというか、はい、もうペタッとしてなんか本当にこうつまみとかが本当なくなっちゃいましたね。そうですね、うん、で、まあ、このタッチパネルもこうやってポンポンポンって押してもいいですし、こうやってスライドでもできると、うん、でここはあのちょっと新しめになっていて、こうちゃんとえぐれてるので、まあ、正直こう運転しながらでもこう大体は位置は分かるかなという形になってます。なるほど、なるほど、暑いですね。暑いですねエンジンかけていただいてもいいですか。そうですね、はい、これあとボディ同色ですね、これは違います。これは、うん、あのグレードによって、うん、あの色が違って、この車の場合はこれあの同じような色に見えるんですけど、うん、実際ガンメタ的な色です、ね、そうか、こっちの方がグレーが強いですね。そうです、そうです、確かに。それは、弱くなる方ですね。弱く、はい、そうか、音の感じそうそうそう風力がちょっとじゃあ適当にこう伸ばして、はい、はい、そんなとこですかね今回の。そうですね、あのインテリアがやっぱり、うん、あの一番大きくて、うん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 、はい、で、まあ、このお車はあの基本的にはパワートレインは前のモデルと同等のものなんですけど、やっぱりちょっとそのプログラム的に、うん、あの前のモデルよりも少しこうシフトのタイミングですとか、うん、そういったところが、ちょっとその改良されていて、うん、おそらく、うん、運転していただくと乗りやすくなったなっていうふうに感じていただけるかなと、はい、今回もガソリンとディーゼル、はいはい、で新たにその上に、うん、2リッターの TSI と4モーションの、T6R という、うん、あのトップオブザラインのスポーツグレードを追加しました。はい、ということでそれではまた後ほどご紹介したいと思います。まあ、T クロスに比べるとちょっと大きくなっているので、サイズがもうちょっと余裕のある車が欲しいっていう時におそらくこの車が選ばれるんだと思いますが、そうなんです、この車見るとこのパネルがねグレーだったりしておしゃれなんですよ。でこうステッチとかも入ってたりして、シートには、お、シートの手触りが意外といい、すごいね、加速がいい、そして軽やかなんだけど軽すぎないですね。あの不安になるような軽さではなく、軽いっていうか、軽やかっていう表現が合ってると思います。静かだし、だからいろんなところがこうアップデートされてすごくいい感じで熟成されているというか、進化したっていう気がしますね。
これね、すごいフォルクスワーゲンがすごいところは、どこも絶妙なんですよね。シートの一つとっても決してこう柔らかいっていうか、そういうところがないないんだけど、これすべて、あーなんか反応しちゃいました。ないんだけど、でもちゃんと考えられて使う、もう計算づく、こうね、すべてにおいてちゃんとなんかリズメでちゃんとやってる感じがする。